なんとマコが捨てられました。素晴らしい話です。これで三の丸肖像館のお宝の移動の件もなくなってくれることを祈っております。なぜ日本のご先祖様が大事に守ってきたお宝品をマコのために国民をバカにしてとんずらこいて税金をだらふく使ってるような小娘の就職のためにメトロポリタンにあてがわないといけないんですか？どう考えてもおかしいですよね。その計画がなくなったのかなと思って安心しておりますけども、文春砲が飛んでまして、ジョン・ティ・カーペンターさんっていう方がいらっしゃったわけですね。カーペンターさんはね、相当マコに対して支援してたんです。マコと小室さんが揃って記者会見した2日後、カーペンター氏は自分のフェイスブックに会見の模様を伝える新聞の写真を投稿して、小室圭さんが会見で述べました。私はマコを愛しております、一度きりの人生を愛する人と共に過ごしたいと思っています、という愛の言葉を英語で引用していたそうなんですが、こんな寒い言葉をフェイスブックに引用するような仲だったわけですよ。ファーストネームで呼び合うような仲だったわけですね。今文春に語っておられるわけです。どうやったらここまで彼の心情を変えることができたのか。就職内定は事実ではない、日本のマスコミに対してなぜ彼女を放っておいてあげないんだと言ったと。マコにとってメットとつながるための強い後ろ盾のような存在なんだとメットの関係者は言っている。ジョン・ティ・カーペンターさんは、ね、日本に来られたこともあるんですね。まあ、しかも小室が、結婚会見する時ぐらいに来てるんですね。ダブルサポート体制だったんですね。マコが解説文書を寄せた作品はほんの1年ほど前までは東京日本橋にあるギャラリー Y が保有していました。カーペンター氏が日系人が運営に関わる団体から資金援助を取り付けてメットが作品を購入したと言われています。これ重要ですね。日系人が運営に関わる団体、秋篠宮は日系人にかなりの影響力を持っています。その団体とマコの関係は分かりません。カーペンター氏と皇室には以前から接点がある。2004年、A. オックスフォード大学に留学中の三笠宮家の長女秋子様がカーペンター氏の講義を受けられていた接点があるわけですね。また2017年にカーペンター氏が陪審員を務めている国際陶磁器フェスティバル箕面では当時マコが名誉総裁を務めていらっしゃった。昨年10月頃、小室さん夫婦の渡米直前の時期にカーペンター氏はなんと1ヶ月ほど来日している。当時はアレナの隔離期間を要する時期、元皇族をアテンドするといったよほどの用事だったんでしょうと。カーペンターは小室さんとも顔を合わせたことがあると。まあそしてカーペンターさんといえば三の丸肖像館のお宝品をゲットする狙いがあったわけです。彼はメトロポリタンの重要人物でありますから、このディールを成立させると彼も出世するでしょうから、その目的としてマークを特別待遇してたんじゃないのかなと思います。それから ICU というものは教養学部しかございません。美術に関するものは何もやってない。メトロポリタン、世界の学芸員が憧れるような場所です。彼女が就職できるはずないですよね。コネなんですね、間違いなく。三の丸肖像館の貴重な収蔵品は海を渡ったこともある。まあ、そしてメトロポリタンはあまりいい噂はないんです。実はね、ヨーロッパ方面の美術館から借りたものを返さないとか、三の丸肖像館のお宝品がメトロポリタンに送られたら帰ってこない可能性もありますから、だからやめろと言ってたわけです。今後メットが三の丸肖像館収蔵の作品を借り受けて特別展示を行うことも十分に考えられる。元皇族で一般人よりも収蔵品への知見があるであろうマコの存在は国内外の他のミュージアムとの招致合戦を勝ち抜きたいメットにとってこの上ないパートナーとなるでしょうと。しかし崩壊してしまったんですね。宮内庁側も他の美術館との交渉よりはハードルを下げざるを得ないんではないでしょうかと。マコが展示作品に解説文を寄せたり音声案内を担当したりすることもあり得る。実現すれば日本では交通利用とも移りかねない、アメリカではロイヤルはお金になるという見方が一般的です。だからお金しか見えてなかったわけです、ジョン・ティ・カーペンターの目には。彼女は気の毒ですね。メットとしても使える人脈は使えるだけ使って話題性の高い展示会でビジネスを成功させたいと考えて何ら不思議はありません。
皇族であることも元皇族として扱われることも避けてきたように見えるマコ。しかし多くの日本人が未曽有の生活苦に襲われているニューヨークで暮らし続けるためには元皇族であることをフル活用し、敷かれたレールの上を走り続けるしかないのかもしれないわ。マコはフルサポートを受けたんだけども活躍できなかったんですよ。クビになったわけです。メットでは明らかに見劣りしている、そんな話がありました。これがマコの現実なんですよ。彼女はね、能力がなさすぎて。メットには職を得ると言っても正規のキュリエーターへの道は難しいと思います。現地の事情に詳しい人物である。やっぱり秋篠宮家の出来が悪いんですね。マコは学生時代に博物館学を収め、学芸員の資格を取得しているものの、最終的に博士課程を中退している。その上実務経験不足は否めません。日本では東大の博物館の関連施設に週の半分ほど勤めていましたが、単純にお父さんのお下がりであってニートじゃないですか。それは過去と一緒でしょ。手振ってるだけでしょ。写真撮られてるだけでしょ。およそキャリアのうちには入らないです。世界中から腕利きが集結するメットでは明らかに見劣りしています。まあ前途多難ですね。小室みたいな先が見えない男と結婚し、自分も無職になってしまう。ロイヤルサポートでしか生活できない。まあそんな風になってしまった。マコさんがために貯めたお手元金は我々の税金ですから、主に抱っこですよね。まあだから自分で生きれないんです、彼女はね。これは秋篠宮の教育の失敗であると思います。まあ、ある意味気の毒です。皮肉ですが。そして必ず秋篠宮はコースから追い出されると思います。地獄を待ってるんでしょうね。ロイヤルサポートが打ち切られた瞬間に自分で生活することはできないですから、小室からも捨てられるんじゃないですか。小室は金目でね近づいてるに過ぎないと思いますから、忖度なく言うとこんな感じだと思います。先頃マコはね、ジョン・ティ・カーペンターさんの助けで作品を書いたわけなんですね。カーペンターは1992年の夏、コロンビア大学の大学院時代に来日して学習院大で学んだ。その後はロンドン大学やドイツのハイデルベルク大学で講師を務めて、2009年から2年間東大でも客員教授として教鞭を取っていたと。ニューヨークにおけるマコの後見人としてはうってつけの人物だと。マコは遠からず彼の専属スタッフという形でメットに入り込んでいくんではないかと見られている。専属の雑用ですよね。実際にお使いに行かされたり、無給で働かされてと。奴隷ですよね。実際にその兆しは昨春小室夫妻の渡米前からあったというんである。昨年11月13日から今年1月16日までメトロポリタン美術館展西洋絵画の500年という特別展が開催された。ゴーキャンやゴッホ、レンプラントなどの絵画が公開されたんですけど、会社に先駆けてカーペンターが来日していた。アジア担当の彼がなぜ西洋絵画展に同行するのかとメット内部でも話題になっていた。大阪でやられたんですが、なぜか宿泊施設は六本木だったんですね。誰かしらと会ってたんじゃないかと言われている。小室が渡米する前に万全たる体制で小室夫妻を迎えようとしてた。彼らが一人で生活できないからね。だから歩く日本の恥なんです、この二人は。慌ただしいながらも出発直前の小室夫妻とコンタクトを取っていたと見られています。マークはこの時カーペンター氏の話に耳を傾けながら異国での生活の青写真を描いてたんではないでしょうか。無給のボランティアでもあるにもかかわらず、身元保証人は世界に名だたる美術館の敏腕キュレーター、これこそロイヤルパワーというほかあるまいと。文春の方でなんとジョン・ティ・カーペンターさんが心変わりしました。ジョン・ティ・カーペンターさんは税金も納めてなかったんですけど、結局バレてしまって納められたんですよ。もしかしたらマコに近づかなかったらお咎めはなかったかもしれませんが、ジョン・ティ・カーペンターはデメリットを受け続けてきたわけですね。小室圭夫妻に近づくと炎上しますから近づかない方がいいんですね。すごいですね、文春法ですね。彼女は確かに無給インターンとしてメットに出入りしていた。3月頃には学を求めに専門店にお使いをしていた。しかし最近はそうした動きは聞かなくなった。この勤務計画というのは頓挫してしまったのかと。日本美術部門の責任者を務めているジョン・カーペンターさんは嘆いてるらしいんです。彼女と関わって大変な目に遭いました。ノーマー、コリゴリだよ。すごいことを言っています。あれほどまでに擁護してたジョン・カーペンターさんは、夫妻の言葉まで引用して Facebook に書いてたんです。ジョン・カーペンターさんは、批判が出たらすぐにマコを切るべきだったわけです。メットに、まあ、質問が相次いだんですね。まあ、苦情みたいなもんだと思いますが、なぜマコは見放されてしまったのか。守ってくれた心強かった後ろ盾がいなくなったというわけですね。
晴らしい、おめでとうございます。これは嬉しいですね。三の丸のお宝品は守られたと思うわけです、ね、そもそもメット内で日本美術は決して権限の大きい部門ではありません。そこへマコの解説文が公開されて以降、連日のように日本のマスコミから質問が美術館に寄せられた。質問攻めにされたんですね。そしてメット内の反感を買ってしまった。当然ながら質問されたらジョン・カーペンターさん以外のスタッフさんが答えないといけないのですから、問い合わせ対応がすごかったんですね。だから小室圭夫妻っていうのは周りに不幸を与えるわけですね。カーペンターと懇意にしてたメット幹部が昨年秋に退職したこともあって、カーペンターさんに不満をためられてたんでしょうね。なんでわしが対応しなあかんねんとか、そもそもマコって誰ですか、なんで守ってんの、忖度ですかね、ああやつの手柄にしかならんからなっていう感じじゃないですか。反感を買うわけなんです。今やカーペンターは窮地に追い込まれてしまって、しかも疲労しきっている。確かにフェイスブックの更新が8月ぐらいからないですね。まあ、ですからだいぶ追い込められてマコを切ったんですよ。やっとジョン・カーペンターが目覚めたというわけです。素晴らしいことです。ジョン・カーペンターさん、お疲れ様でした。もうこれからは自分自身の人生を歩んでいかれて、マコとは金輪際一切関わらないようにしていただきたいなと思います。マコを批判するんであれば応援させていただきたいなと思います。いろいろと世話を焼いていました。しかしながらもうゴリゴリです。もうこの子には関わりたくないと、関わらない方がいいです。やっとジョン・カーペンターさんも気づいた。三の丸肖像館もちょっと怪しい動きがありましたね。三の丸肖像館の館長に島谷さんがついた。九州国立博物館長の日本書道史の専門家であられて、秋篠宮がご公務プライベートされるときに同行したりとか、秋篠宮家とはかなり近づきがあるんですね。まあ、しかもシンポジウムでジョン・ティ・カーペンターさんと面識があるんですね。この方が三の丸の館長に就いたわけですから、かなり怪しいなと思いますけれども、うん、この計画は結局頓挫するんでしょうかね。マコは捨てられました。結んでしまえばマコ捨ててもいいのかな、まあ、どうなんでしょう。どちらにせよマコは完全に捨てられて解雇されてしまいました。これが秋篠宮マコの本当の実力であると猛省してください。以上です。それでは皆様ご一緒に、さよなら。ありがとうございました。地下室、マコ室。